するしない。どうも、ひなたあいこです。今回の続き M リーグ見てください。楽屋じゃない、ちょっとねレトロな雰囲気のあるところなんですけど、すでにおじさんたちの声が聞こえている。ということは、あのおじさん3人組に会えるんでしょうか。行ってみましょう。なんかさ、とりあえずマックとしたら、そうそう、マックの軸だけはさ、100万。え、ちょっと待って、これ入ってんの？こんにちはー。こんな感じ、待って待って待って、これ、なしなし。この態度まずいでしょ。普段がこうで、カメラ向きだとどうなるの？ちょっと待って、これ。いや、でもここでさ、ダラダラ喋ってるだから、いいんじゃないの？え、カメラ向きの体勢だとどうか。むしろあんまりうちらと喋ってない。大差ないよ。いや、ね、こうやって、こうやっとく。え、みんなでこうやって喋っておかしくない？プライベートトーク、これおかしいでしょ。そうでしょ、やっぱ。全然会話に入るな、おじさんの前に入れません。だけど、プライベートだとこんな感じじゃない。完全にまだシカトする。いやー、それでさー。それで大丈夫です。これ本当に始まったの？入ってる、多分。もうすぐ使われてるでしょ。アカデミーのリブンズの皆さんでーす。はい、イエーイ。今回はおっさん3名ということでよろしくお願いします。よろしくお願いします。この部屋は、何ですか、このレトロ感のあるこの部屋。これは今日呼び出された場所。これは秘密基地です。ドリブンズの。そうなの？初公開の、はい、ドリブンズはここで秘密な基地やってんの？秘密な基地をやってるわけじゃない。すごい、なんかいいですね。練習場の上にあるんだよね。練習場があって秘密基地。なるほどね。対局の、あの卓があるところの上の階がここなんだ、うん、秘密基地。いいでしょう。いいのかな。かわいい。いや、あってます。なんかレトロな感じで。今何のお話されてたんですか。今なんだっけ。なんだっけ。麻雀の本質の話。麻雀の本質の話。あ、そう、我々もなんか、うん、あのキャッチフレーズを作ろう。作るの？え、何にする？いやいやいや、それ危険な方向に行きそうなんだ。やってみよう、やるだけやってみよう。いやいや、なんか面白いですよとか、なんかこういうやつとか、なんか欲しいよっていう。あー、ポーズも羨ましいよね。ポーズだったら ね。え、どうする？何にする？いや、でも、マージャンの話からいて、やっぱり、なんていうの、期待値を稼ぐしかできないじゃん、うちらみたいな。だから、そうだよね、そう。そうそう、だから、ドリブンズのマージャンは、期待値を稼ぐんですよ。いや、でも、そう。ダメ。これがダメなのよ。これはやっぱね、なんか、モノマネになっちゃうから。パクってるよね。そうなっちゃうんだよ。パクってる。新たなシリーズ作る気はないってこと？そうそうそう。いや、でもそれを考えたくない？そう。で、期待値をパクってるんで、期待値パクってない。期待値を稼ぐんです。だけど、じゃあ、デスザンマイ、デスザンマイ、期待値を稼ぐんです。一回やってみます。かっこいい、これ。やっぱ一回カメラ目線でやってみる。ドリブンズの麻雀は期待値を稼ぐんです。嘘でしょ。早いから。ちょっと今思いつきすぎるね。明日からあのツイッター上に流行るかな、これが。寿司三昧みたいなのが流行るかな。いや、これもだから、なんだろう、寿司三昧のパクリだから。そっか。なんかさ、ちょっと新しいの。結局全部パクリじゃん。なんでなんかこう言うのがおかしいんだよ、そもそも。あ、どうしたの？根本的なところ言ってる。でも、マージャンでかっこいい風のセリフって大体合ってないと思うんだよね。まあ今のかっこよくもないけど。今のかっこよくないでしょ。今かっこいいと思ってたの？いや、なんかかっこいいセリフが欲しいわけでしょ。いや、だけど我々は多分やっぱそのさ、チームカラー的にさ、かっこいいを目指しても多分こけるだけだから、あのなんか大人のチームらしい、ちょっとあのラグジュアリー感欲しいとか、ラグジュアリー感あるほっこりしたユーモアみたいな。難しいね。イメージでこの間のあれでしょ、ミスターチルドレンですみたいな。そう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 。あ、なるほどね。カウントダウン TV をやってたみたいな。あれもパクリやけど。本当だよ、パクリしかねえ。パクリしかないや。というわけで、今回はこの3人にインタビューしてもいこうと思います。どうなるんでしょうか。それでは改めまして、今回は赤坂ドリブンズの皆さんです。よろしくお願いします。いろんなプライベートなお話も聞いていきたいんですけれども、もう間もなくねファイナルが始まるじゃないですか。はい。この成績、この位置、出来高的には3人どうですか？まあ、あ、そうだ。出来高的には、出来高的ポイントの120。そう、120で2位、70戦終わって120。いや、もうかなりの下振れを引いてると思ってるんですけど、僕が言うと非常に荒れそうなんですけど。そうだよね。まあ、絶対でね、絶対で、ね、は下振れかなと、うんうん、はい、だって一ハンチャーあたり一番
強いチームだとやっぱ5から10ぐらいは勝てるでしょ、うんうん、でまあ仮に、まあ、うちらがめっちゃちょっとあの控えめに見積もって、うん、控えめに見積もって、うん、一半チャンあたりプラス4だとしましょう。なるほど、ね、控えめで4、ね、うんうん、で4で70回打ったら平均的に280勝てるはずなんですよ。そうだ、この年間を、うん、この70回っていうのを100億年ぐらいやったら毎回基本的には280勝てる数なんですよ、うんうん、4だとしたらね、めっちゃ下振れじゃん。そうだ、足らない足らないんですよ。タロさんはどう思ってる？まあ僕が4個あるかどうかは別として、うん、ケンちゃん8ぐらいあるじゃん。あ、個人でね。いや、チームとしてですよ。あ、そうです。チームとして、チームとしていくつあるか。俺が例えば0だったり、平均だとして、うん、ゼロはないでしょ。マイナス6ってことはない。タロさんがまずマイナスってことありえないからね。いや、まず絶対全員0以上であることは間違いないじゃないですか。リーグ戦とかだって何ポイントかっていうの、うん、そうよ。じゃあプラス、4プラス8でズンタンがマイナス8ってことでしょ。おい、ふざけんな。それだったらあるかもしれないけど、俺そしたら絶対ここに選ばれてないから。まあでもトータルで2番目ですからね、今上から。まあそうなんですけど、うん、ちょっとじゃあ、まあ、不満ということですよね。ドリブンズ的にはいやいやいや、こんなもんじゃないよ俺たちはっていう気持ちの方が強いってことですか？めちゃくちゃ強いです。そうか、でもうちらそれしか取り柄がないんだから、うん、そうそう、我々がね、勝たなかったら終わりそんなことないよ。いやいや、そんなことないよ、そんなことないよ。ドリブンズといえばこの3人男性で構成されてるチームなんですけど、どれくらい普段から仲いいんですか？見た目だと、旗から見てるとすっごい仲良さそう。おイメージ。あ、じゃあまず僕から言うと、僕ら2人とすごい仲いいつもりで、うんうん、まあ、もう太郎さんと22年前から知り合いで、ケンちゃんと15年ぐらいかな。なんかもう結構プライベートももう付き合いがめちゃめちゃあるんで、なんかほんと偶然こんな元からプライベートで仲いい人がたまたまチーム一緒になってすごいなっていうふうに思ったんですけど、他の2人がどう思ってるか分かりません。いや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 、聞いてみて。ケンちゃんは？でもずんたはもちろん昔から仲良くて、うん、太郎さんとはね、まあ、まあ面識あるし、あのたまにおしゃべりしたりもするけど、まあ、そんなにね、団体も別だし、なんなら結構やっぱ雲の上のゼウスだからさ、まあね、鈴木太郎って聞いたらもう、逆に俺から言うとケンちゃんは、うん、まあ、そんなに実際の方は言うように接点はなかったの、うん、だけど麻雀がめちゃくちゃ強くて、それはね、あるね、なんかもう天才っていうイメージだったんだね、ずっとね、うん、それで会ってたいいじゃん、俺チームになって麻雀の話をするとなんかめちゃめちゃ合うんだよね、麻雀感みたいなの。じゃあドリブンズ一緒になってからより仲良くなったってこと？そうそう、だから麻雀感ここ2人合うけどこれちょっと違うよね。ちょっと離れてた。なおかつ今2人プラスで俺マイナスだから、うん、俺の肩身は結構ずっと狭くてだから端っこなんだ。やっぱそうかもしれない。だから俺的には本当にあのもうちょっとだけ別にさ、なんか俺最初からねすげえ勝とうと思ってなくて、もうちょっとか本当にプラマイゼルぐらいなんか収まればいいなって思ってたんだけど、どうやらあんまり収まってないから、そこだけなんとかね、ずっと胃が痛いんですよ。リーチ超人のリーチがなかなか実らない時期が長かったんですよね。そう、なんかね、僕が一番最下位なんだけど、リーチ成功率、うん、チーム全体でもね最下位だったんです、実は、うん、よくそれで勝ってるじゃないね、うん、そう考えたら。そうなのよ、だから我々もなんかやっぱ下振れ、今チームで120ポイントで2位だけど、やっぱなんか全体を通してなんとなく下振れ感はあるよね、うん、だから本当2人がすごい、うん、普通の人が上がれないようなやつをなんとかこうしのいで上がってくれて、俺は普通の人が上がれるしかもう上がれなくて今こうなっていくような感覚なんだけど、まあでも言うても本当にねえ、もうちょっとだけ普通に上がれる手が上がってくれればなっていう感じはあります。そしたらもうちょっとあのもうちょいドンって座ってられるもんね。あ、俺ちょっとね肩見せ前もんね。まあそうですね、とりあえずシーズン、あ、てかもう決勝行くまではこの感じで分かった、謙虚な感じで、はいはい、サラリーマン雀士ですよ、園田健、はい、しかもドラフト1位指名で、あの赤坂ドリブンズが最初にこう呼ばれる最初の一番ね、選手呼ぶ順番としても一番手だったから、はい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 、はい、あの放送でドラフトやりますバーンでまず園田健って出たじゃないですか。あの時のお気持ちってどうだったの？
あの気まずいなっつって申し訳ないなっつってあの時に結構口開いてたんだ、ケイト立った瞬間、うん、そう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 いやだけどあの瞬間にあの園田誰やとかっていう声とあとまあそこそこ僕のこと知っててもその件30秒で取れるやんけって声がめっちゃあの聞こえてきてすげえ気まずかったですねそこはね。いやでも嬉しいでしょこの、だって今のところ、うん、あの M リーガーってタイトルを取ってる方がバーっていう中でケンちゃんはジャン力すごい認められてて身内から評価も高いけどタイトル自体はないんですよ。そうなんです、ないんですよ欲しいんですよチーム戦は得意なんですよね。そう、チーム戦はめちゃくちゃ強いだけど個人のタイトルがない中で、うん、第一指名だからね。ね、これ嬉しいです。プレッシャーに感じたりしました？プレッシャーにめちゃくちゃ感じてます。そうなんだ、未だに今でも、うん、だっていやこれ考えても見てくださいよこうもう全然知名度もないタイトルも取ってない園田さん取りましたっつってこれで、結局ボコボコに負けたら多分知名度がある人が負けるのと僕が負けるのでは多分全然違うからね、世間からの評価っていうのは。これ見たことかっつって言われるし、うん、もうそれでなんかね結構麻雀人生終わっちゃうぐらいのあのことになるので、これはなんか今勝てて、うん、あのなんかやったーっていうよりなんかもうほっとしてるっていう感じですよ。でも今ドリブンズといえばファンミーティングをもうすでに1回行われてるんですよね、はいはいはい、やりました。ユニフォーム着て、はいはい、太郎さんどうでした、ファンミーティング、どんな雰囲気だったんですか？いや、なんか多分こんなチームじゃないですか、うん、うちのチームのファンってめちゃくちゃあったかいんですよね。あ、こんなチームをこんなチームでこんなこんなって言わないで素敵なチームだよ、なんか、ね、自信持って。いや、なんかね、本当あったかいです、うん、コアな人が多い気がする、うん、そう、どんな声とかかけてもらったんですか？どんな声って、みんな頑張って頑張って頑張ってください応援してますとか。お酒あり？お酒あり。他に何をするの、何をしたの、みんなで。お酒飲んでなんかスライドが出て、スライドになんかその来てくれた方の質問とかなんかそんなんが順番に出てきて答えてくれたんだ。それに対して答えたりとか、はいはい、まあだけどお酒飲んでるから途中からよく覚えてないんだけどなんかこう3人のお酒のイメージが結構強いんですよね、特にケンちゃん。はいいやでもその日は別に全然最後まで普通にね、そう、本当楽しく最後まで、はい、よくちゃんとできた、うん、多分バッチリさすがにあの一般のファンの方の前で、うん、あのひどい姿をお見せするわけにはいかんということで多分控えめにしてた、ギリギリでした、うん、いやーセーフ、ギリギリのセーフの方です。アウトじゃない方、セーフ、ギリギリのセーフの方でした、はい、年齢層はどれぐらいの方が多かったですか？ファンの方、でもなんか若い女性の方もね、うん、ちらほらいらっしゃいましたよね、思ってた。結構ね幅広いですね、うん、そう、多分20代から50代ぐらいまで。そうですね、場所も、場所もなんかいろんなね、そう、すごい遠くから、うん、北から南から、はい、めちゃめちゃ嬉しかった。そうそう、なんだっけ、島根だっけ、鳥取だっけ、鳥取県とか、ね、広島県とか、広島とか、はい、遠方から遠方とか、そうそうそう、はい、もういろんなところから、みんななんかすごいこんな自分だけどみたいなことめちゃくちゃ言うけど、人気はどんどん上がってきてるってことですね。まあ、うん、歯切れが急に悪くなりすぎでしょ。上がってきてると思ってるんですけど、サポーター数がまだ最下位なんですよ。結構ね、どうしよう、どうしたらサポーターになりましたって声を、うんうん、個人的にはバンバカバンバカ聞くんですよ、うん、だからあれ、これそろそろ1個ぐらい浮上してんじゃないかなっていつも思うんだけど、うん、なんか知んないけどね。まあ、それ以上に他のチームの人気が、そういうことですよ、他も見てるってことか、そういうことかな、はいはい、ドリブンズの麻雀だったり3人の見てほしいところってどんなところですか？もうどいかにして期待値を稼ぐかじゃないですか。期待値きた、うん、まあだからね、ドリブンズの麻雀って結果につながるかどうかは分かんないけどってことだよね、うん、基本なんていうの、基本的なことしかやんないんですよ基本は。だけどたまにあ、そういうのありだよね、あ、その選択面白いみたいなのがちょっと隠れてる気がするんですよね、うんうん、そこを楽しんでもらえたら嬉しいですね。ケンちゃんは、うん、あの僕も一緒なんですけど、いやそのね、どこを見てほしいって言われていつも困って、まあ、結局麻雀ってただただ瞬間瞬間の期待値を稼ぐだけのゲームであって、うん、期待値的な、まあ、その場の局収支とかじゃなく、うん、あの局収支を見ることもあれば、その半チャンの順位期待値も込みの
期待値を見ることもあれば、もっと終盤になれば優勝するための確率を最大化するみたいなのを見ることあるけど、とにかくその目的に対して最善なことをやり続けるだけなんですよ。どんな選択をするかしか見せることないもん。どんな選択するかしか見せることなくて、で、まあ、その選択の仕方っていうのは多分3人それぞれタイプが違うから、うん、ドリブンズの麻雀のどこを見てほしいって言われても、あ、でもね、ケンちゃんのリーゼントはもう一回どっかで見たい。あ、まあ、そうだね、リーゼント見ようか。リーゼント一回もう一回見たい。そうだね、うん、そうね、あれ綺麗だったね。いやだけどあれさ、あれして負けるとものすごい恥ずかしいからさ。なんか勝ったもんね。そうそうそう、あれをね、ちょっとどっかで、ね、大事なとこに置いときたい気はするけど。じゃあ、うん、ファイナルだ。ファイナルだ、ね、ファイナルね、うん、やっぱりね。それかファイナルギリギリで競ってたら、うん、リーゼントケンちゃんで最後、うん、締めてもらうと。かもね、はい、そうね、はい。それではこの中でシリーズ、今から私がこの中で〇〇なのはどなたですかという質問をします。そしたらその中で該当しているのは誰だっていうのを皆さん指さしていただいて、相手を、うん、3人の中で、はい、3人の中で、はい、急にこっち刺されても困るんで、ね、いやいや、確かに、そう、あってもダメだね。はい、はい、いきますよ。この中で一番自由人なのはどなたですか。せーの。自分で自分のことあり。タロタ、うん、OK です、はい、タロタは3票獲得しました。自由人エピソードいくつか。いやいや、エピソードはないですけど。ないの？いや、あっても言ったら後で怒られるかもしれないから言わないです。え、ちょっと何その思わせるんだ、言ってよ。自由な感じはね、この間ネットWリーグの3人で出場するときあったんですよ。はい、それで僕と太郎さんちょっと千葉の方ゲスト行ってて、で急いでテレ朝に向かわなきゃいけなかったんだけど、太郎さんちょっと荷物忘れてたんですよ、あの会場に。え、そう、まあそこはしょうがないじゃないですか。一人に戻って、で僕じゃあちょっと間に合わないかもしれないから先行くねって言って、こう一人で先行って、でケンちゃんと合流したんですよ。で、うちら心配して、タロさん間に合うから大丈夫かなって言って、タロさん今どの辺って一生懸命こう LINE してるんだけど、一回も既読にならない。これは結構自由エピソードでしょ。怖っ、え、なんで携帯見ないタイプ。なんでだったっけ。いやなんかあれ絶対遅れちゃダメで、めっちゃ大事な場面じゃん、もう生放送が迫ってくるから、生に間に合うかで、うちら二人が、うん、タロさん今どの辺大丈夫とか言って LINE しても、うん、一回も読んでくれなかったんで。結構それくらいのことがちょくちょく起こってるってことですか。うん、タロさん、そりゃみんな悩む時間ないでさ、とは。確かに、そういうところありますね。認めました。さあ次いきます。この中で一番ムードメーカーなのはどなたですか。せーの。お、あれ、おー、あれ3人ばらけた、ね、え、今村上さんはケンちゃん、ケンちゃんは太郎さん、太郎さんは村上さん、え、全員が明るくしてくれてるってことですか、このチーム。ムードメーカー、びっくりした、ね、僕で作なくても僕ではない、どっちか迷ったの、うん、迷っ、うん、で、まあ一番うるさいところにしとけば声出すしね。あ、じゃあ全員が明るくていい雰囲気作ってるってことだ、うん、素敵。僕が多分一番ネガティブ、二人の方がポジティブかなと思ったんで、あ、うん、ただ確かタロさんはあんま寡黙だからあんま喋んないから、うん、ケンちゃんにあげただけで。あ、だけど、まあ、その僕が思ったのはタロさんのその自由な感じでふわふわってしてるのがなんか、なんかそう、そう、なんか楽なおじさん集団みたいな。なんか雰囲気作ってんのかな。確かにそういう風に、ね、はい、いいじゃない。次いきます。この中で一番おっさんなのはどなたですか。せーの。3票獲得。村上さんおめでとうございます。ありがとうございます。キングオブおっさん。おっさんなんですよ。え、なんで臭いの。まあ、臭いのもそうだし。え、臭いんだ。はい、まあまあそういうお意味の話は迷わなかったですね。え、どんなところが村上さんおっさんですか。いや、もう見た目がおっさんじゃないですか。そうなんですよ。ケンちゃんは？いや、まあ、なんつんだろう。みたいな、これ、脇汗拭きますみたいな。似合いがね、みたいな。いや、ケアしてるんですよ。いや、だけど、そう、ちゃんとケアしてる。いびきがすげえうるさいとか、おっさん要素がすごい。すごいです。では次。この中で、一番普段の生活でもいいです、麻雀でも何でも構いません、一番可愛らしいのはどなたですか。せーの。
太郎さんか、まあ、どっち、あ、え、待って、太郎さんが2票、太郎さん、かわいい、いや、あの、かわいくなりました、今自由だからだと思うんですよ。いや、自由じゃないし、かわいいは別ですよ、ね、いや、でもまあ、それに結構近いかもしれない、うん、そう、そのそう一番年上なんですけど、うん、無邪気な感じ、うん、そう、自由イコール無邪気、そうそうそう、いつも悪気は、ね、1ミリもないんですよ、うん、だからそこがかわいらしいな。でもネット M リーグでも太郎さんの笑顔がすごい溢れてて、あれ見たら可愛いなって思いますよね。プレゼント争奪黒ひげ危機一発さあ、これ打ち上げたら負けの黒ひげなんですけれども、はい、私が勝てばドリブンズの何かオリジナルグッズだったり3名様に、なんと、うん、じゃあ準備しましょう、ね、で、はい、もし私が負けたら、まあ、せめて一つどっちにしてもあげるってどっちにしてもあげなきゃいけないはい、よーし、いきます。では私から、ね、でもなんなら負けても3個あげたいけどね、あ、優しい3個か6個にしたいね、どこ行く、めっちゃ怖いんだけど、これ麻雀みたいなもんでしょ、そうそう、無筋を今、無筋今1個、そうそうそう順番に、はい、今だからダブリーにシャーとペイ打ったとこですよ、なるほど、はい、それ何打つ、そうです、何くらい当たんない、何くらい当たんない、何くらい当たることない、ね、なんでこんな近く行くの気持ち悪いんだけど、私ちょっとね、もうしょうがない、急走アンコートしていきます3回通るよ、よいしょ、3回通るよ、3回通るよ、3回通る、1枚しかなかった、今間違った、イエーイ、めっちゃ怖いけどね、頑張って、あ、頑張らないで、そうだよね、すぐ近く行きたがるじゃん、本当だ、おお。さあ、じゃあケンちゃん、はい、何の近く行くの、はい、え、じゃあ俺一人この辺行った、あ、でもね、なんか違うんだよ、急走アンコート中でしょ、いや、だから絶対当たんないと思ったけど、急走1枚しかなかった、ローソーだった、ローソー、片筋のローソー、よし、おお、ちょっと早く上げてくれよ、ここ全然ないんで、ここら辺行きます、じゃあここイエーイ、早くあげてくれ、最後の3個ぐらいまでいきたい、いや、長いよ、はい、やだ、これあまり出ないから雑になってきてる、大丈夫、いや、デジタル的にどこ刺しても一緒ですね、考えてる意味ないと、考える意味がない、早くあげろよ、宝くじとか売り場を気にしないで、誰どんどん考えてんの、いや、だって怖いじゃん、そろそろ出るでしょ、イエーイ、連絡会話ここ素材みたいな感じ、いや、ここら辺なんか当たりそうなの、なんかそろそろ無筋が少なくなる、やばいね、はい、ああやばい、ケンちゃん慣れすぎてるね、ただ俺は一応こう、これのメカニズム的にきっとね、あ、なんか見てるこっち、あー、そう、よし、えい、よし、できた、はい、長くない、長いね、大丈夫、尺大丈夫、残り8個、8個、ね、いきます、出ちゃう、残り8筋出ない、でもこれを皆さんに見してからこいつを飛び出さないればいいでしょ、これ似てるという、ああ、なるほどね、どうぞ、じゃあ飛び出すもんでいくか、何、どうなってんの、差し込みにいくか、こう開いてる、あ、そこ危ない、こう大丈夫、ほらほら、本当だ、あ、もうないじゃん、あんまり、あ、じゃあ俺も見つめ合って正面から、はい、あ、受け止めてたね今さ、うん、俺滝沢みたいに受け止めようと思ったら勢いがすごすぎてダメだったすごい、村上さんが村上さん打ち上げました、イエーイ、なんか似てるから嬉しいよかった、ということで今回3つ、はい、ありがとうございます、いただきました、はい、カウントダウン TV をご覧の皆様こんばんは、エレファントカシマシです、はい、我々ドリブンズはサポーターになりたいなと思ってもらえるような麻雀を打ちます、今頃はファイナル目前だとは思いますけど、ファイナルも楽しんでいただけるように頑張っていきます、はい、それでは今年もドリブンズをよろしくお願いします、ほな、バイバイ。